Maximum power! そこか。いけ。どうした。いけ。そら。いけ。いけ。バカめ。はあ。どうした。威力。受けてみろ。どうした。終わりにしてやる。特大のやつをぶち込んでやる。くらえ。殺してやる。宇宙の地を戻してやる。どうした。見せてやるぞ。見せてやるぞ。どうした。終わりだ、サイヤ人。終わりだ。サイヤ人など一人残らず生かしてはおかん。